ですよ。まあでもね、リエちゃんとはもうだいぶ長い付き合いですけど。めっちゃ長いです。養成所同じクラスだったんですよね。本当にもう、あ、そうそう、あれ作家さんが言ってないっけそれ言っといてって顔してるそうそうそうなんですよ。そうですよ、言葉のクラスとか一緒でしたもん。だからあの正直リエちゃんが僕に敬語を使ってる意味がわからない。え、やば、いいじゃんもう。そっか、え、やめようぜ。本当にこのラジオの裏テーマは僕はそこだと思ってます。本当だって、そんなこと考えてたんですか。考えてましたよ。マジか、うん、いやなんか養成所の時って、あの私高校卒業してすぐ入ったんですよ。そうだね、全員みんな大人で、うんうん、で私だけ高卒上がりのなんかピチピチみたいな感じがするごめんなさいね。それあのね、客観的に言うかもしれないけど自分でなかなか4文字言っていかないと思うんですけども当時ピチピチでそんなピチピチの私からすると部活感覚ちょっと抜けてなかったんです。なるほど、ね、上下関係が1年って超大事みたいな、はいはい、まあわかるよその気持ちは。中3の先輩ですかみたいな感じありませんしかも中学の部活関係なんだ。あ、そっか、まあでもさ、もうそっから10年ぐらいは経つわけですから。そうですね、もういいんじゃないでしょうか。じゃあちょこちょこ、うん、入れてってほしい。やってみます、うん、おいとか入れてってほしい。わかりました、貴様みたいな。貴様当たり強いな結構。でもね、だからその付き合いは長いんだけど二人でラジオっていうのはやったことないよね、うん、多分ね。そうですね、いつもどなたかと一緒とかが多かったかも。だから結構あのいろんな各セクションの方が一体どうなってしまうんだろうっていうのをすごい。普通ですよ私たち。全然普通だよね、うん、普通になんか酒飲んでる感じになりそうですよねそれ、あ、そうなの。お酒をこう